してください。また停電への備えも必要です。では明日にかけての天気図を見ていきましょう。明日は北海道の東海上に低気圧が進みます。中心の気圧は960ヘクトパスカルです。この発達した低気圧の影響で北日本や北陸、そして西日本の日本海側でも猛吹雪となるところがありそうです。全国的に風が強まりまして、海上では大しけとなりそうです。各地の天気と気温を詳しく見ていきましょう。九州、沖縄、中国、四国です。日本海側では猛吹雪となるところがありそうです。太平洋側でも雪が降り、山間部では大雪となるところがあるでしょう。朝日中ともに今日よりも下がって、朝は2度以下のところが多くなりそうです。日中もあまり上がらずに5度前後のところが多いでしょう。松江は最高気温が0度の見込みです。近畿、東海、北陸です。北陸は猛吹雪となり、山沿いを中心に大雪となりそうです。近畿の北部や東海の山地でも大雪となるところがあるでしょう。朝日中ともに今日よりも下がります。朝は2度以下のところが多いでしょう。日中は5度前後の見込みです。関東甲信越と静岡晴れますが、雪の降ったところでは凍結に注意してください。長野や関東北部の山沿いは夕方以降雪となりそうです。新潟は猛吹雪となるところがあるでしょう。朝は3度以下のところが多く、長野は氷点下4度でしょう。日中1桁の寒さが続きます。東京は8度の見込みです。東北と北海道です。東北の日本海側や北海道では